こんにちは、フライヨシゲピヨです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画では以前からご質問がありましたSteamゲームのセーブデータを消去、初期化するという方法をご紹介したいと思います。本来でしたらゲームそれぞれの起動した後に中に含まれている設定を使って消去できれば理想的なんですけれども、中にはそういった機能が備わってないゲームなどもありまして、そういったものを半ば強制的にリセットして最初からプレイするという方法になります。ゲームも様々なものがあるのですが、例として今回デビルメイクライ5で試してみたいと思います。早速起動してみます。これがゲームの画面なんですけれども、この中を開いたときに、例えばこれがこのゲームを所有している人のストーリーの進み具合なんですけれども、やっぱりこのゲーム意図的に購入した人が個人で遊ぶために作られているゲームですので、セーブデータを複数作成したり、そのセーブデータを消去できるようには作られていないみたいです。なので、例えば友達であったり家族に初めからプレイしてもらうということができないので、それを今回セーブデータを初期化してみたいと思います。一旦ゲームは終了します。で、早速なんですけれども、まずはセーブデータを逃がすところから始まります。で、場所なんですけれども、Windows 10の場合は、こちらのフォルダを右クリックして、Explorer を開きます。で、PC にアクセスして、ローカルディスクを開きます。で、プログラムファイルス X86 フォルダを開きまして、そこの後半にある Steam フォルダを開きます。で、この中なんですが、ユーザーデータというフォルダを開きます。で、ここに本来フォルダが1個ないし2個あるケースがほとんどです。このフォルダの名前なんですけれども、この Steam のユーザーの ID がそのままフォルダ名になっていまして、この数字自体は人それぞれで異なっています。なので、早速この唯一作成されているフォルダを開きます。で、この中に数字のみのフォルダがずらっと並んでいるんですけれども、これ一個一個がそれぞれのゲームのセーブデータということになります。今回のデビルメイクライ5なんですけれども、確認したところ、601150、このフォルダがデビルメイクライ5のフォルダになります。ゲームによってID が異なってくるんですけれども、対処したいゲームそれぞれで ID を調べる必要があるみたいです。早速このフォルダを開いてみます。で、この中に様々なデータがありますけれども、セーブデータそのものについては、カプコン社製のゲームに限っては、リモートフォルダの中になります。で、ここに Win64 セーブというフォルダがあるんですけれども、この中に実際ゲームの進行度合いであったり、キャラクターの成長具合が記録されているファイルがあります。で、このフォルダを丸ごと移動させます。ここに移動で外に逃がします。これでゲームそのものがセーブデータを読み込めない状態になります。このまま起動すれば初めからプレイできると思われがちなんですけれども、Steam のシステムがセーブデータがないという点を検知しまして、Steam クラウドサーバーに保存されているユーザーデータを勝手に引っ張り出してきてデータを修復してしまうので、このままだと初期化は失敗します。これを防ぐための設定がありまして、画面の右下のSteam アイコンを右クリックします。で、設定を開きます。この中に様々な項目があるんですけれども、クラウドを開きます。で、この中に Steam クラウドを有効化してサポートするアプリ情報を同期化するといった項目がありますので、こちらのチェックを外して OK で閉じます。で、この状態でデビルメイクライ5を起動します。いきなり出てきましたね。セーブデータがありません。データを保存するために新規セーブデータを作成します。これいわゆるうまくいったという証拠ですね。で、コマを進めてみます。で、ご覧の通り、コンティニューがなくなってニューゲームのみになっています。これでいわゆる初めからプレイできる状態になったというわけです。一旦ゲームを終えます。
で、これで、初めからプレイできるんですが、Steam クラウドの同期を切ったままというのも何かと都合が悪いので、これをまた元に戻します。設定画面を開きます。で、こちらの項目をチェックして OK。で、もう一回起動します。すると、普段ほとんど見かけない警告画面が出てきまして、ローカルに保存されているデビルメイクライ5のファイルと、Steam クラウドに保存されているファイルが一致しません。要は、先ほどの出来たてほやほやのまっさらなファイルと、Steam クラウドサーバーに保存されているデータの内容が違っていますと。この2箇所のデータ、どちらに統一しますかというニュアンスのメッセージになります。そこで、Steam クラウドにアップロードボタンを押すと、このパソコンの中のまっさらさらのデータを Steam クラウド上のデータに上書きするという処理が行われますので、このボタンを押します。で、ニューゲームのままなので、これでローカル上のデータも Steam クラウド上のデータもまっさらさらになりました。一旦ゲームは終えます。で、実際データの元の戻し方なんですが、先ほどのデータを保存してあったフォルダを開きます。こちらですね。で、ここに、先ほど逃がしたデータを上書きします。すると、ローカル上のデータが元に戻った状態になります。今回の場合は、セーブデータが保存されているフォルダの中にきちんとファイルがありますので、Steam クラウドの同期のオンオフの切り替えの必要はありません。ゲームを起動します。で、今回はデータの同期のズレに関する警告は出ずに、そのままゲームが起動されます。仮に Steam クラウドの自動同期のオンオフの切り替え作業を行っても省いても同様の流れになります。この通り、コンティニューが出てきましたので、セーブデータも元に戻っています。といった方法のご紹介になります。ただ、この方法、すでにお察しかとは思いますけれども、ゲームメーカーの方でも、Steam の公式でも公認されてない方法になりますので、何らかのトラブルが起こった際には自己責任になります。その点をご了承された上で試してみていただければと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。さらばです。